なやるあのお花のうなぎの骨まことにビビ。何か秘密があるんですか。お花特製で作っておりますので、他のところもより一層美味しいうなぎの骨になっております。そうなんです、やはり揚げとるからちょっと脂っこいみたいな印象を与えがちだけれども、そんなことが全くない。もうポリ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 食べることができる。いや、お花殿であれば、まあ、間違いのうございますけれども。間違いない。しかしながらなかなかな、やはり数量限定となっておるからね。こたびはどれくらいあるんですか。はい、これ どれくらい数量限定ではないですか。はい、こちらは数量限定ではございませんので、ビールのおつまみにどうぞ。ぜひぜひ、なかなか買えるものじゃない、うなぎの骨ぜひ食べてみてくれ。嬉しげ様、ほらじゃ、先ほどお話の七福巻きがございます。お、七福巻き、これでございます。七福巻き、何ですか。どういう巻き寿司なのでございますか。これ中に何が入ってるんですか。今見るんですか。